まだ VTR でくしゃみしてる。増田彩菜ちゃんがくしゃみしてる。かわいいかわいい。わおくしゃみということを動じない心。そうだよ、大丈夫。くしゃみなんてだって人間だってするしね。なんでこんなに出るの？分かってるね、私の体。花粉症だよ。花粉症じゃない。花粉症だ。花粉症